まだ後ろの方にいるっぽいです。さあどうなるか。うん近い。もうすぐ近い。これはいいですね。これはいいよ。命と俺は草。俺は草だ。下か。きっと下だよね。ラスのエリア。ただこっちの反対側のギリギリの方からもなんか銃声聞こえるんですよ。エリアギリギリで。そうっすね。ドリンク系がないのがちょっそうっすね。僕もないっす。あと包帯しかないんで。やばい。あとは頑張ってください。頑張れ。と目の前にいる順調しぶとぶと始まったし。ふふふ。あと6だから 4SW の方道路渡ってる。お目の前にいるんでしょ。あと10秒で枠来ます。 SW の木の下にいるね。木の下に寝てますね。あ、ダウンしてんだあれ。もう一人いるんですよね。車の後ろ車のありましたね。車の後ろの木。あと一人。車の後ろっすよね。ありました。それ今やりましたけど。あ、やりました。そしたらわからない。それ私が投げたグー無理。
今あっちからなんか落ちてたんですそれ今ガンシーさんが投げた煙だって。その向こうにいる。その向こうにいるんだって。煙の向こうで多分めくら打ちしてたっぽいんで。ガンシーさんが投げたんだって、あの煙で、その向こうにいるって。見当たらないですね。これは我慢の。いたいたいた。惜しい。惜しかった。うわ惜しー、投げれるものが欲しかったね。あ、そうだね。投げれるものあったらね、よかったね。私もフラグメント渡しとけばよかった。いやー、惜しかったね。めくらで投げちゃったんだよな。勝ってもゲボッちゃんのドンカツとは言えない。あ、そうなんだけどさ。で、入る人はいなかったのか。いないんじゃないのかな。何かソフトが悪さしてるのか。プトプト。なんかポトポトしてるね。